はい、おはようございます。炭酸生態のアンジェです。今日も動画を見ていただき本当にありがとうございます。今日炭酸生態の成功か実証済みのコンテンツをあなたに提供していきたいと思います。はい、今日はですね、この膝の痛みを取る方法ですね、この話をしていきたいと思うんですけども、僕自身ですね、膝痛で悩まされている人間の一人です。はい、結構ですね、右膝がだるいなとか痛いなとかよくあるんですね。この間も僕ちょっとイベントの打ち上げでですね、膝が痛くてこうずっと座った時に、立ち上がる時に痛てって言ったらですね、松原の西川先生、炭酸生態やってる西川先生がですね、大丈夫ですかって優しいお言葉いただいたんですけども、本当にね、ちょっとたまに痛い時あるんですよ。で、そういうのってですね、僕だけじゃなくて膝の痛い人ってですね、心配されることってあると思うんですよ。こう見てわかるじゃないですか。あ、ちょっとビッコ引いてる、ちょっと痛そうやなとか、歩く時もそうですし、座って立ち上がる時も、あ、痛そうやなとかですね、結構案外ですね、膝の痛みってですね、人に気にされがちなんですよ。で、僕自身もすごい経験ありますし、僕もまあ、若い時は膝痛かったんで、座る、まあ、椅子とか電車に座る時も結構遠慮してたんですね。でもやっぱ痛いから座っちゃうじゃないですか。でもこいつ若いくせにとか思われてても、まあ、ごめんと思いながら座ってました。でですね、この膝の痛みっていう方、すごい僕共感しちゃうんですけども、この間3人ぐらいですね、ちょっとお話する時に、膝の痛い方は3人膝痛かったんですよ。で、出る部位がバラバラだったんですけども、まあまあ膝の痛みの共通するところって言ったら、僕膝の裏ですね、膝の裏とお皿、まあ、ここは当然見ていくんですけども、この2つは見ていきます、もちろん。あと、太ももの裏、ここを見ます、もちろんここを見ていきます。あとですね、みんな長径靭帯とかいろいろこう筋肉の連動を見ながらやっていくと思うんですけど、僕はですね、足首の動きを見ます。で、膝痛い方で結構足首がですね、偏った動きします。偏った動きっていうと、こっちにこう内反したりとかですね、こっちにこうぐねるっていうかね、よく捻挫ってあるじゃないですか。そういう方の、なりやすい、よくなる人は、言えば、膝が痛めやすいです。なぜかというとですね、自分の体重を支えてるのはこの足2本じゃないですか。足2本でですね、ちゃんとしっかりこう荷重が乗ればいいんですけど、ちょっとこういう荷重がずれてしまうとですね、次この上の関節って膝なんですね。膝が、偏った衝撃を食らっちゃうんですよ。例えば内側だったり外側だったりとかですね、そういうことで膝に痛みに関与するのがすごいこの足首の関節だと僕は思ってます。で、あとですね、この動き、横のこのこういう動きもあるんですが、こういう動きがすごく硬い方もおられるんですね。こうやつですね、こういうやつで、この時はですね、この足のこの骨ですね、足の骨も緩めていく必要があります。こう衝撃をですね、吸収させるためにこうバラバラなんですけども、これを柔らかくするために僕は炭酸というものを使ってるんですね。炭酸をかけて、皮膚からですね、血液の循環、まあ、毛細血管を広げて血液の循環を良くして、言えばこの周りの薄い筋肉を、柔らかくして、骨をこう動かしやすくするわけなんですね。ギュッと硬いところをですね、骨動かそうと動かないじゃないですか。ちょっとふわっと柔らかいところやったら骨って動きますよね。そういう仕組みでですね、僕は施術をしてます。で、足首の動きもその時にちゃんと整えていきます。動き方をちゃんとこう精度を見ながらですね、やっていきます。そうするとですね、次は両足立ってもらって膝をこうかがむと、痛かった違和感とかがなくなるんですね。だから僕はですね、膝の裏、お皿、太ももの裏、長径靭帯ちょっと書いてないですけども、それ以外にこの足首の動きを見ます。もちろん動きを取るときはですね、炭酸を使ってます。でですね、あなたもですね、自分のお子さんでもそうですし、足が痛いとか捻挫でもそうなんですけども、それをほっとかずに炭酸水で浸したりとかですね、炭酸スプレーで筋肉をとりあえず柔らかくするっていうことをですね、言えばもう毎日常的にやってほしいと思います。ぜひですね、これやることによって、あなたの、10年後20年後ですねがですね、自分の足で歩きやすいですし、足が疲れにくくなります。ぜひですね、参考にしてみてください。はい、まあこんな感じで今日は膝の痛みの方法ですね、その話をしました。また次回お会いしましょう。さよなら。